どうもボットボットでーす。こんばんは。今日はね、ちょっと新しい試みとして、最近、ブス引きすぎなんですよ。なんで、ブス引いたら即配信終了の真剣タイムやろうと思います。音楽で。今日の12時まで、はい、0時まで逃げ切ったら僕の勝ち。2時間1本勝負。はい、ガチンコ2時間1本勝負バトル、やっていきたいと思います。おい、配信お疲れ様でしたじゃないよ。おい、ねぎらうのが早いんだって。ねぎらうのが早いんだって。見とけよ。見とけよ。引かねえからな。絶対に引かねえからやるか。金曜日の皆様の疲れたその心と体を癒せるような配信をね、はい、2時間やっていきたいと思います。よろしくお願いします。活目せよ。まあ、引かんや。まあ、引かないよ。見とけ。ボットの運命力。おつぼっと言うてらそうでし。一応ルール概要欄に書いてあるんで、相手に売られたりとか、地球神がもたらしたやつはセーフっていう、ちょっと理論にしようかなと思います。自分で引いたやつだけカウントしようかなと思います。オッケー。引け、引かねえよ。バカ野郎。配信もう終わっちゃうの残念です。バカ野郎がいますね。コメント欄に。普通にプレイするのは普通にプレイしますよ。通るかい？普通に勝ちに。なるほど。なるほど。ゴミゲーってこと。やっぱり久々にやったらゴミゲーすぎる。久々にやったらこのゲームゴミゲーすぎる。ゴミゲーですね。終わってるな。確か前回惨敗したんだよ。レート100マイナスしたんだよ。明日バイトの面接だから始まる前にアドバイスください。バイトの面接なんて、よっぽどのことがない限りは落ちないから大丈夫じゃない？広告を挿入してみませんか？しません。しません。神ゲー？そうじゃないんだな。まあ、神ゲーかと思われたけど。あれでしょ、だから、人の良さをアピールしてったらいいね。なんか普通に。普通に。俺止めの方がいいと思うんですよ。ネクステの解散が悲しすぎます。ネクステってあれでしょ？英単語帳じゃないの？違うの？英熟語とか載ってるやつじゃないの？嘘を導入してみませんか？しません。初見です。こんばんは、こんばんは。まあ待ちか。初手で防御全く引けないときって。いや、まあ防御引けなくても。正直、闇属性以外はね、なんとかなる。英単語帳じゃないんだ。すいません。僕は無知なの。無知ですいません。あ、両替されるかー。まあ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 。おっと？まあまあ。先来ねえ。いいよ。まあ逃げ切れるやろう、精神でいこう。今日は。よいしょ。今日は久々に浴槽に使ったわ。お風呂。広告挿入された。僕はしてないんだけど。僕はしてないんだけど、どうしよっかな。まあうちか。今日知り合いにカップル2組誕生したから薄80個引いてほしい。なんでさ、その薄80個のその5を僕がそのカップルの代わりに引いてあげないといけないの。嫌なんだけど。カップルに薄渡せばいいじゃん。カップルに薄渡せばええやん。湯船あるいの洗うのだるいよね。だるいよね。わかる。僕普段シャワー派なんで、なんか湯船では基本的にはなんか銭湯とか行った時しか入らないですね。今日入った。あるから高校生です。あのね、高校多分一番楽しいよ。僕は高校が一番楽しかった。僕は高校が一番楽しかった。まあ人によると思うけど、高校がね、一番なんかその自由な時間とできることのなんかその比率が黄金比な気がする。バランスがすごいいいと思う。だから結構その部活選びとかバイト選びとかなんかコース選びとかミスらんかったら大丈夫じゃないと思うけど。配信終わってないよ。もう YouTube の最近の調子悪いのに慣れてくれ。頼んだ。おすすめのバイトありますか？
あのね、喫茶店はね、良くなかったな。あの、カフェはあんまり良くなかったな。僕の、まあ、その、ところは良くなかった。あんまり。結構飲食はピンキリなイメージある。バイトって多分自分のタイプによるから、自分の例えばある程度忙しい方がなんか時間経つの早いからそっちの方がいいみたいな人は多分そういうちょっと忙しめのところの方がいいんじゃないかな。逆にそうで、あんまりなんかその何、まあ、忙しさは置いといて、なんだろう、忙しさは置いといて、こうやること少ない単純な作業の方がいいっていう人は、そうそう、スーパーとかね、品出しとか、まあそういうなんかずっと結構やること限られてるバイトとかを、まあ、選んだらいいんじゃないかな。で、なんかとにかく楽なやつがいいっていう人は、何、なんか事務系、結構なんか座っとくだけでいいみたいなやつとかあるから、そういうのを狙ったらいいんじゃない。こんばんは、こんばんは、こんばんは。いやー、きついな。きつくね。ありがとうございます。きついな。そろそろ彼女来るよ。来ないです。来ないです。まだ始まって8分で。8分なんだけど。8分なんだけど。貝殻欲しい。な。まあ、最近 YouTube 終わりすぎてて、もうなんか大手配信者見ててもすぐ切れるよね。なんか調子悪すぎだろ。 VTuber のスパチャをむさぼり食ってサーバーを強化しろ。頼んだ。14円じゃ貝殻欲しくない？買えなくない？確かに。まあでも10円あったら買う、振った方が強いから。いけー。苦しいね。苦しいね。だね。ムカついてきた。危ない。頑張れっつってんだろ、バカ。いやー、きついね。頑張れ。暗雲かかってるから当たる。ドールマジ？ソーマ？冥王神逆に動かなすぎて忘れてた。だり、まあ、全然動いてなかったもんね。こんばんは、初見です。こんばんは。劇団四季の穴行き。へぇ。演劇は、なんか見たことないな。あんまり自分のなんか、生活にない要素やわ。チケット高いからな。チケット高いから貧乏人には見に行けないね。ああいう系って楽しそう。アナ雪も僕見たことないんですよね。なんかなんだっけ、あの歌いながらさ、女の人が城に引きこもるとこしか見たことない。歌いながらなんか引きこもってるやつしか見たことない。そこだけ見たことある。なるほど。落とした方が強そうじゃん。まあ氷固定からよかった。あれ、中でゴッドフィッシュやってる。どっから来た？その技術力は。その技術力と、明らかにそれ、電通案件じゃん。電通案件来た。なるほど。カードあんまり回したくないんだけど、薄引くから。確率上がるから回したくはないんだけど、回した方が勝てるというこのジレンマね。レート2200から上がりません。これはね、ドンマイという感じ。ですね。ドンマイという感じ。あー、なるほど。まあ、売るかな。売るは早すぎ？もしかして私の売る早すぎ？薄ってどのくらいの確率で引くんですか？ 500 分の1じゃない？確か。いて。貝殻。いやー、ちょっと待てよ。とりあえず、天皇神を、こいつだけは潰さないと。いや、強すぎ。
強すぎ強すぎ強すぎ、バカバカバカ、いやきついね。まあスカイブーツもあるし、精霊売りから入ろうかな。初コメです。ラジオにしようと思って配信見てたらゴッフィー始めたら初手で薄来たので、配信落ちようか悩んでます。あの全く言ってる意味がわかんねえ。全てよくわからんけど、全てが謎なんだろう。なんでラジオにしようと思ってるのに配信を見ながらゴッドフィールド始めてるの。あとラジオにしながらなんかやりなさい、他のこと。ダメだよこのゲームやっちゃ。頑張った。高校の面接、圧迫面接で、高校の面接で圧迫面接とかある？そういう性癖の試験官だったってこと。目つけられてそうで怖いです。かわいそう、それはかわいそう。高校のあれだよね、入学するかどうかみたいな運ゲーだよね。ああきついね。こんばんは、初見です。薄買い取ってください。嫌です、嫌です。まあ言うて教師なんて多分そんな面接したのとか忘れてるから大丈夫。まあ大丈夫。人生は運ゲーや。あ、高校に就職ってこと。高校に就職ってこと。不可就職。こんばんは。レート上がんないっすね。レート上げたいんだけど。一応メインはレート上げなんですね。薄って、そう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 。